速報いびき、マンジャロで治る時代へ。動画の最後に実用化の情報も。睡眠時無呼吸症候群の人、保存必須。あの有名なザ・ニューイングランド・ジャーナル・オブ・メディスン掲載論文が話題。マンジャロ注射により、呼吸停止回数が最大 63% 減少。そして半数以上が機械不要で快眠できるように回復。体重減少だけじゃなく、睡眠の質も向上することが判明しました。アメリカではすでに無呼吸の治療薬として認められました。日本での正式解禁も間近かも。ぜひチャンネル登録で情報を追ってください。